本当はねここでね MC をする予定だったんですよ。というわけで準備した MC いきますね。準備してるから多分面白い話をするんでぜひ笑ってください。ハードル上げちゃった自分で。10年前です。これは10年前の出来事。私20歳の春休みでした。ライブ会場にねバイクにまたがってね向かってたわけですよ。片側一車線の道路です。知って黒川っていうね新売ヶ丘あたりの道路を走っておりました。そしたら突然横から車が飛び出してきてドーン避けきれずヒュー宙を舞いまして気づいたら地面に横たわっておりました。運転手さん降りてきて大丈夫ですか大丈夫ですかって。もう僕は骨折ブルースだったのですぐに救急車を呼んでくださいということでですね運転手さんと救急車の人の会話こんな感じだったんです。あもしもし、あこれ運転手さんね、もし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 、救急車ですか。もうすごいテンパってます。はいそうなんです、男性と、はいバイクの男性と、はいこっちは車で、そうなんです。そこまでは良かった。この後に事件が起きました。男性の方がですね、あそうですね年齢の方が、40代の方は20歳、当時20歳のこのねブロークンハートですよ本当に。もうその後ね私複雑骨折半年かけてリハビリして松葉杖でライブとかやりながらようやく歩けるようになりました。今はもう何ともないです、ありがたいことに。ですが、だがしかし10年経った今でも心の複雑骨折は治っておりません。そんな曲後半戦、横から車がドンと来て体がひょいっと、もうダメだですね。皆さんの出番でございます。会場にお集まりの皆様、そして配信の向こうでお楽しみいただいている皆様、また声はね出せないので手拍子でいきたいと思いますよ。さっきよりも難易度上がってるんでよろしくお願いします。まあ、1回は多分、ね、いけるんでいきますよ。じゃあまた1回いただきます。準備 OK? 準備 OK? では皆様いきますよ。ワンタイム、こういう感じです。オツでしょ。ワンタイム、いやいやいや2回いってみようか。ツータイム、ワンタイム。そう、さっきよりなんかキュッときたですよね。キュッときてますからいきますよ。ツータイム、ワンタイム、ツータイム。じゃあここからもうちょっとレベルアップします。フリータイム、ワンタイム、ツータイム、ワンタイム。いいですね。さらにレベルアップしますよ。よろしいでしょうか。ワン、ツー、ツータイム、ワン、ツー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 、ワン、ワン、ワン、ファイブタイム、ツータイム。いいね。ワンタイム、ワンタイム。だいぶいい感じになってまいりました。じゃあここからラストスパートいってみたいと思います。セブンタイム、ワンタイム、ファイブタイム、ワンタイム、2 time 1 2
ありがとうございます。それでは最後、心の中で歌ってください。お風呂に浸かった気分で皆様ご一緒に。